2-1-0 ゼロから打ち始めます。人と申します。チャンネル登録者200万人突破ありがとうございます。それどころか300万人突破ありがとうございます。今回は200万人突破を記念しまして、メンバー個人個人が Vlog を上げていくっちゅうやつなんですけど、大鳥でございます。私の一日はですね、うまい魚を釣って、うまい魚をさばいて、うまい魚のラーメン食ってこうってやつです。魚好き、釣り好き、ラーメン好きの人がもう三大欲求を全て満たしてやろうと、そんな企画になっております。千葉の九十九里の方まで行きまして、釣り堀海釣りセンターの方でマダイ、魚の王様ですね、マダイを狙って行こうと思います。マダイを釣り上げた暁には、そいつらをバッサーさばいて、うまいタイの出汁を取りつつ、タイラーメン食っていこうと思います。もう三段活用、釣る、さばく、食べる、行きたいと思います。それでは行ってきます。千葉海釣りセンター到着しました。早速小でかい大物を狙っていこうと思います。釣り竿も借りてきましたんで釣っていこうと思います。頑張るぞ。取れてる？釣れた。ちょっと小ぶりだけど。よいしょ、釣れました。釣りの方終わりました。結果としてはマダイ2匹釣り上げることができました。料理の方はキッチンの方でお話ししたいと思います。ではキッチンへ、ゴー。キッチンの方に到着いたしました。着替えでね、魚ガチ勢ファッションにとシフトチェンジしたんですけど、こちらのキッチンで釣った鯛の方を使ってうま塩鯛ラーメン作っていこうと思います。鯛といえば塩ラーメンか、チバチにもううまいスープで塩ラーメンを作ろうと思うので、出来上がり次第ここで食らってやろうと思います。それと、じゃあ、人の個人アカウントが X と Instagram、 こちらの方にショート動画とかで鯛の実際に使って、そして初めてのお寿司作りチャレンジやってみようと思いますので、そちらの動画の方をぜひご視聴の方お願いします。そんなわけで早速タイ料理をやっていこうと思います。ではやっていきましょう。元は頭を落としてサマーウリシにするだけ。これは漢字のあらじるに出汁に使っていきます。はい、こんな感じ。サマーウリシの完成。皮を剥いて綺麗な身になりました。2匹分の鯛のアラ15分ほど煮込んでいきます。煮てきました。なんかめっちゃいい香りする。でこれがスープ。黄金上質な油が浮いてますね。香りもめっちゃいい。これに塩のペーストを絡めていってスープにします。麺も茹で上がりましたんで、スープの方に入れていきたいと思います。替え玉方式でいこう。で麺線を整えて、釜とお頭この辺も入れていきます。完成しました。人が釣ったタイで作ったうま塩タイ汁ラーメン。うまそう。スープのね、色から違うね。香りがすごい。うわーしゃー。どうよこれ。さあ早速食べていきましょうね。いただきます。どうよこの。これ、おい。絶対うまいじゃん。タイが泳いでる。口の中で冗談抜きでタイが泳いでるよ。口中にタイが広がる。半端じゃない。このね、お頭の身もいただきますか。うん。うん。プリプリ。カマ。これね、呼吸に使う部位ですからね、カマね。魚がいっぱい浮かすとこには脂も乗りますしね。旨味も乗ってる部位ですから。やっぱ頭よりもなんかね、しっとりさがあるね、やっぱ。うん。やっぱ脂乗ってるね、お魚好きな人は、カマの部位の身ぜひ食べてほしい。改めて。
うん、あうまい、うん、コクがあるね、海の鯛の深みがある、すごい優しいけどトゲは全くない感じ、上品なのにすごい熱くる口の中に、ふわって、細麺だとやっぱあれだね、スープ持ち上げるね、だしのラーメンとかやっぱ細麺がいいね、うまい、あースープがうまい、やば、ごくごくいっちゃう、いやーうま、タイのスープうめえわ、半端ない、ごちそうさまでした。